皆さんこんにちは、はるです。私は今アメリカのシアトルタコマ国際空港に来ております。今アメリカ西海岸を縦断中なんですが、今日はシアトルから飛行機に乗ってロサンゼルスに行ってみようと思います。今回はジェットブルーという格安 LCC に乗って約3時間かけてロサンゼルスに向かうんですが、チケット代は約1万5000円でした。で、嬉しいのが一つ身の回りのバッグが無料なんですね。なのでアメリカ国内を旅行するにはかなりおすすめの航空会社となっております。今日の搭乗時間が朝の10時半で今ちょうど8時半です。2時間前なんですが、今回プライオリティパス持ってきてますのでラウンジも見ていこうと思います。ぜひ行った気分で楽しんでいただけたら嬉しいです。では早速行ってみましょう。それではレッツゴー。先ほどですね、電車に乗ってやってきたんですけども、ジェットブルーありましたね。左、これハワイと一緒じゃない？カートにお金かかる系だと思う。マジか。$8すんの？カート借りるのに。現金クレジットいけるそうですが、うわー、1000円以上するってすごいな。ハワイ$6とかだったような気がする。ジェットブルーありましたね。スカイブリッジ2から入れるそうです。では行ってみましょう。すごいね。シアトルタコマ国際空港初めて来たんですけど、かなり広い、そして綺麗。ジェットブルー目の前にありました。よかったよかった。結構混んでるな。ではチェックインしてみます。日本語はないな。行けそう行けそう。シアトルからロサンゼルス。一応ですね、私窓側の席予約してたんですけど、ほぼ埋まってますね。前のこういう座席、足元広い系のプレーコーというか、そういうお席しか空いてないですね。よかった。座席指定はちょっとお金かかったんですけど、2000円くらいだったかな。やってよかったです。出た出た。すごい簡単にチェックインできました。ゲートは S5、グループ F。ボーディングが9時54分で、ドアクローズ10時14分ですね。では向かいましょう。よし、ではボーディングまであと1時間しかないんで、急ぎ目で保安検査場向かおうと思います。では10分ぐらいで保安検査抜けたので、今制限エリア内です。アルファベットがいろいろ振られていて、私は S の5出発なんですけど、 S の9の2階にラウンジがあるそうなので、そちらに向かおうと思います。この A から S サイドにここから向かうそうです。電車やってきた。なんかかわいいおもちゃみたいな感じ。関空のと形がすごい似てる。S に到着しました。ルーツのバッグ、私とおそろですね。めっちゃ綺麗じゃん。ラウンジに行かなくともこのソファーで結構ゆったりくつろげそうですね。ここが S9 ですね。で、このザ・クラブ C っていうのがプライオリティパスが使えるラウンジです。普通に入ると$50するらしい。めっちゃ高いやん。プライオリティパスは楽天プレミアムカード、年会費税込み1万1000円するんですけど、それを作ったら2年間無料でこのプライオリティパスつくんで、もう空港とかよく飛行機乗る方はめちゃくちゃおすすめですよ。OK。目の前がラウンジですね。Thank you。結構広い。すごい、目の前飛行機いっぱいいる。端っこの方にはファーストクラス専用の部屋もあります。ではお食事見ていきましょう。ジュースとプリンかな、ショットみたいなのがあります。フルーツ、カップケーキ、ヨーグルトもあります。あとシリアル、
オートミールと、あとパンも何種類かありますね。バターかな。オムレツもいっぱいある。コーヒーマシンめっちゃかっこいい。今日はですね、シアトルの T シャツを着てきました。お気に入りの1枚です。すごいビール、札幌ビールがありますね。これビール好きな方嬉しい。では本日のラウンジ飯、こんな感じでございます。ではいただきます。ちょっと撮影難しいんですけど、個室に入っております。めっちゃ落ち着く。ではオレンジジュースいただきます。乾杯。美味しい。本物のオレンジを絞った味がする。 100% フレッシュジュースだと思う。今回アメリカ西海岸縦断旅をしてるんですけど、きっとご飯ってハンバーガーとかラップ系とか炭水化物を食べることが増えると思うんですね。なのでこういうラウンジとかホテルの朝食とかでできるだけパンとかを食べず、こういうヨーグルトとかフルーツ、野菜を積極的に摂取していこうと思います。このヨーグルト甘くて美味しい。牧場の朝のヨーグルトと同じ味がします。フルーツの中にイチゴがあるのが嬉しい。よし、ではゲートに向かいます。S5 はここですね。では30分遅れで搭乗が開始しました。はい。Thank you。ではロサンゼルス行ってきます。Hello。Good. How are you？足元結構広いですね。ドリンクホルダーもついてます。結構新しい。今日は窓側でございます。超天気いいんでフライト楽しみにしててください。ではジェットブルーの食べ物飲み物見ていきましょう。まずこのイーターツボックス$9でこういうセットがあるんですよ。あとはブランケットとかイヤホン、ピローも売ってます。あと DIY ドリンクっていう自分で作れる、これお酒かな、ジン、テキーラ、ウォッカって書いてますね。カクテルみたいな感じか。とクロワッサンとかサンドイッチなども売ってます。だいたい今$13ぐらい。フリーって書いてる。冷たいドリンク、あったかいドリンク、スナックは無料でもらえるそう。そうなんだ。それめっちゃ嬉しいな。カーチャージがこっち。お酒系ですね。ビールが$9、ワインとかカクテルは$10、$11ぐらいです。この上から3つ目のスターリーレモンライムっていうドリンクがですね、ここに広告売ってるんですよ。ジェットブルー推しのドリンクかもしれない。これにしてってみようかな。充電するところはないんですけど、モニターがついてます。嬉しい。ずっと LCC 乗ってたんでめちゃくちゃ久しぶりです。この感じ。フライトマップも出ますね。大きくしたりとかはできない。ジェットブルー TV っていうテレビも見れるらしいです。本当に見れるのかな。
lemon lime. Thank you. やったー。ではスターリーレモンライムやってきました。かわいいですね。うわ、やばマジか、吹きこぼれた。結構キンキンに冷えてたんだけどな。ではいただきます。スプライトのレモンとライム感を強くしたような感じ。酸っぱくなってて飲みやすい。ジェットブル乗られる方、このレモンライムぜひ頼んでみてください。美味しい。Can I get vegan butter pretzel? Pretzels? Thank you. イエーイ。じゃあプレッツェル。美味しい。バターの香りがする。普通のプレッツェルの形と違ってちょっとネジネジしてます。なんか山に霧がすごいんですよ。これ霧っていうか、どっか山火事が起こってるのかもしれない。すんごいぼやけてるんですよね。うわ、すごい山に雪が積もってる。これ多分山の上に池がある。すごいな。ここにもありますね。どんなとこなんだろう。今ポートランド過ぎたあたりですね。オレゴン州。このポートランドっていうところは登山系のブランドがすごい多いんですよね。なのでこうやって飛行機から山をたくさん見ると、やっぱそうだよなって感じがしました。JetBlue welcomes you to Los Angeles, where the local time is.すごい、もう掃除してる。そっか、遅延したから急がなきゃいけないのか。Thank you。一回遅延すると遅延続きますからね。ここで解消しに行ってる。すごいかっこいい。さすがロサンゼルス、人多いな。すごい、ジュースとドリンク置いてる。はい、ではロサンゼルス到着です。では今からホテルに向かおうと思います。今夜はハリウッドに宿泊しようと思うんですが、まずこのロサンゼルス国際空港からユニオンステーションで、ユニオンステーションからハリウッドっていうこの2つの路線に乗らなきゃいけないんですね。はい、いきなりマイクが切れてしまいました。こちらからアフレコでお送りしていこうと思います。まずは空港からユニオンステーションへ向かうんですが、このラックスフライアウェイを使います。このバスを利用するには専用のアプリケーションが必要で、ダウンロードをしないとチケットが買えません。ですがこのアプリ自体はとても軽いので一瞬でダウンロードできると思います。
到着ゲートからはターミナル1の乗り場が一番近いので、そこまで歩いて向かいます。道の途中に白くて可愛いハイビスカスがお出迎えしてくれました。その後にちょっと可愛くない感じの植物がお出迎えしてくれました。これは果物でしょうか、種でしょうか、これは何でしょう。ちなみに黒くなる前はほぼピーマンと同じ見た目をしています。わかる方いらっしゃったら教えてください。それではターミナル1のフライアウェイの乗り場に到着しました。中はこんな感じです。かっこいいですよね。ピカピカ。座席はこんな感じです。足元も広めで、天井にはまるで機内の中のようなかっちょいいライトがついています。足元にはコンセントと USB が2つずつさせるようになってまして、足置き場もあってとっても快適です。ここのレバーを引くと席を倒すことができます。ですが、あんまり倒れずに気持ち程度だよって言ってるんですが、音声は一切入っておりませんでした。残念。では出る時にもチケットを提示するみたいです。はい、ではユニオンステーションに到着しました。到着時間10分早く着いたんですよ。結構空いてたからかな。次はメトロ B ラインに乗ります。 B ラインあったあった。すごい iPad でギター演奏してるお兄ちゃんがいる。私はハリウッドステーションに行きたいんですけど、ハリウッドステーションがなかったので、まず B の方に行ってみようと思います。ちょっと券売機の種類が違うのかもしれない。私ですね、このタップカードを持ってて、ちょっとこれ使ってみよう。いけるかなあ、ダメだ全然入ってなかった。すっからかんだわ。チャージします。間に合うかな。うわ、どうしよう。3ドルいや5ドルにしとこうかな。また使うだろうし。うわ、間に合うかな。よいしょよっしゃ、いけた。よし。間に合った。電車の治安が最悪すぎる。ゴミもものすごいし、みんなやっぱ音楽かけたりタバコ吸ったり喧嘩したりなんだりかんだりしております。今真っ昼間なんでまだいいですけど、夜とかはもう乗らん方がいいと思います。でもちょっと面白いのが、たまに電車の中でピンポーンってなるんですけど、その時の音がこれスシローの音と一緒じゃないですか。いつなるんだっけ、注文したものが届く時にピンポーンってなると思うんですけど、あの音と同じ音がします。ではハリウッドステーション到着しました。可愛いですよね、これ。壁も全部映画のフィルムになっています。はい、ではハリウッド到着です。懐かしい。ここマリオット系列の W ホテルがすぐあるんですよね。ここ前泊まったの動画にしてますので、気になる方はぜひ見てみてください。ハリウッドだ。ウォークオブフェイムももうすぐ目の前にあります。今日のハリウッドは若干曇ってますね。では今から歩いて7分かけてホテルに向かおうと思います。
今回の旅は節約生活っていうことで、移動費も安く宿泊費も安くっていうことで、今回もドミトリーです。でもこのハリウッドのど真ん中にあるのに1万円しなかったんですよ。しかもチェーン店ってご飯屋さんみたいに聞こえますけど、ホテルチェーン、ドミトリーチェーンっていうのかな、ドミトリーチェーンでかなりおしゃれなんですよね。しかもすごく快適そうで、結構前から気になってたので、今回はそこを調査してこようと思います。今日はもう飛行機に乗ってバスに乗って電車に乗ってって結構移動してたんで若干疲れました。明日の午前中とお昼もハリウッドにはいる予定なので、今日はちょっとゆっくりめに過ごそうかなと思います。あとね、明日の朝4時に公開する動画がまだできてなくてですね、それもちょっとホテルで編集できたらなと思います。この道をまっすぐ行くと着くらしいです。ハリウッド来てこういう道通ったことないからなんだか新鮮。ここだ、ありました。ここらしい。よいしょ。How can I check in? Oh, for a room? Did you make a reservation? Yeah. You did? Okay. はい、ではハリウッドの安宿に到着いたしました。このような雰囲気でございます。私のお部屋ですね、なんと受付の裏のお部屋でした。マジか。意外とアメニティ充実していまして、ポッドシェアのインスタをフォローすると借りれるタオルとポストカード、もうかわいい、裏まで凝ってますね。で、なぜかプロテインバー、嬉しい。耳栓があるってことは夜うるさいってことですね。では皆さん、今回のお部屋いかがでしょうか。想像と違いすぎてびっくりしました。Booking.com に貼ってた写真と全く違う。全然違う。久しぶりに感じたこの感じ。足元こんな感じでカーテンとかも何もないんですね。なのでもうしゃがんだら丸見えっていう、でもメリットもあって、このベッドめちゃくちゃ気持ちいいです。マットレスが最高。体が沈む感じがねすごくよくって、ちょっと座っただけでもつらうつらって寝れそうなぐらい本当に気持ちいいです。あと枕とかもねすごい清潔、こう変な匂いとかも一切しないし、気持ちいい、柔らかくて。こういう安宿に泊まると人間の匂いがすごいしたりとかするんですよ。枕からとかシーツからとか。けどそういうのは全くなくって、意外とこのお部屋の中は清潔です。バスタオル無料っていうのも嬉しかった。探検すると意外と面白いところがあって、こう足元でなんとね、こんなところに隠し物置があったんですよ。じゃん、待って、なんかあった。なんかミスト的なものが忘れられてる。逆にこういうの忘れないように気をつけなきゃいけないですね。荷物置いたばっかりで荒れてるんですが、こういう扇風機とかライトとか、これは何だろう、充電するとこが2箇所、 USB が2箇所で、こう空気も換気されてる。物干し竿があればここに干すこともできる。で、嬉しいのがお部屋の中にこんな感じで収納スペースがね2つあるんですよ。こっちとこっち。あとここの隠し物入れもあるんで、意外と狭いながらも広く使えそうです。あとここめちゃくちゃ Wi-Fi が早いです。今のとこは一番早い。このプロテインバーいただきます。ちょっとやる気入れなきゃいけない。で、なんかイカスミみたいに真っ黒で、こっち側がチョコレート。美味しそう。チョコレートミント味だ。美味しい。プロテイン 5g。ハリウッドの撮影の時ってだいたいいつも昼間なんですよ。夜のハリウッドってあんまり見たことなくって、なので今日は編集とか全て一段落したら夜のハリウッドをお散歩してみようと思います。はい、では夜の9時になりました。結構路地心配してたんですけど明るくて人もいますね。
やっぱ狭いお部屋でこもって編集するっていうのがあまりよろしくなかったのか、あれめちゃくちゃ眠くなるんですよ。なので昼寝と言いますか、ちょっと寝ながら編集したりしてたらいつの間にか夜9時になっちゃって、編集もまだ終わってないっていう、やばいでございます本当に。あまりお腹空いてないんですけど、ちょっと晩ご飯用に軽食を食べたくって、ハリウッドのウォーク・オブ・フェイムとかメイン通りの先にターゲットっていうスーパーマーケットがあるんですね。なのでそこを目指して今から行こうと思います。はいではここを左にまっすぐ、10分15分ぐらい歩くとメイン通りになるので、ひたすら歩いていきます。お、やばい、8秒7秒6秒、そっか、今日土曜日だから人が多いんだ。よかったよかった。すごい、 T シャツ6枚で10ドルってめっちゃ安くないか。あ、違うわ。 T シャツの下にキーチェーンとマグネットって書いてるわT シャツは3つで13ドルでも安いな。ちょっとチープ感はありますが、部屋着とかやったらいいかもしれないですね。足元もしてる人いないかなと思って歩いてるんですけど、ほぼわからん多分中心部まで行かないとわかんないな。お、めちゃめちゃハリウッド感出てきましたよ。いいな、きらびやかだ。夜に来るとライト綺麗ですね。民族っぽいお土産かわいい。あ、すごいな、見てください。この火の鳥みたいな、すごい手込んでる、かわいい。あ、有名人発見。うわ、すごい生きてるみたい。ではこのハリウッドのスクランブル交差点を渡って右側に行きます。右側にね、ターゲットがあるんですよねわあ、にぎわってるね。すごい屋台ばっかりですね。こんな多かったっけ。あ、ここのモールまだ開いてるっぽいですね。いいな。すごい、トランスフォーマーがいる。完成度高い。ハードロックカフェの下に怪しげな人がいる怖ー。夜のチャイニーズシアターです。全然人いない。これありだな。昼間来たらもう誰の名前かわからんぐらい人いたりしますけど、中に入っていて今から映画とかが見れるのかな。はい懐かしい。ここ全部5ドルのお土産屋さんなんですよ。ここ結構安いです。私ね、真っピンクのロサンゼルスのキャップ買いました。見てください、自分の名前入れれるやつやってますよ。かわいい。チャイニーズシアターの奥にあるここのララランドっていうお店はお土産屋さんの中でも一番でかいと思います。デザインとか種類こだわりたい方はここに来るのが一番いいと思います。ではターゲット到着しました。今9時45分なんですけど、10時に閉まっちゃうんでちょっと行ってみようと思います。よいしょ。あ、ダメだ、閉まってる。夜の9時半に閉まっちゃうんですね。下のフロアだったら空いてる。じゃあ下行こう。急げ急げ。1階はメイクとか薬とかそういう系ですね。フードは上にあるみたいです。昨日のブリトーみたいな軽く食べれるラップ的なものがあったら嬉しいんだけどな。ないな。こういうお酒のおつまみ的なものぐらいしかないですね。うわー、残念。めっちゃピクルスある。ハリウッドのターゲット、ご飯全然売ってなかったですね。何か売ってると思ったけどな。
で今からレストランに行ってこうしっかり食べてっていう感じでもないので、今からラルフスっていうスーパーマーケットに行ってみようと思います。ターゲットから歩いて10分で行けて、なんと夜中の1時まで空いてるそうなんですね。写真見た感じ結構野菜とかも売ってたんで、何かしらご飯系売っとるろうと思って今から行ってみようと思います。ちょっと暗めの道なんであんまり撮影せずにちょっと小走りで行こうと思います。はい、ではラルフスかな、やってきました。結構大きいですね。もうこんだけ大きかったらなんか売ってるでしょ。スタバも入ってる。フレッシュミールズ。こういうパスタとかも売ってますね。9ドルだからやっぱ1000円超えるんか。すごい色のケーキが売ってる。1つ5ドルですね、このレインボーケーキ。いい感じ。こういうロールとかサラダも売ってますね。7ドル。これ6ドルだ。ハンドクラフトサラダ。これいいんじゃないか。うわー、焼き菓子コーナーとかめちゃくちゃでかいですよ。すごい美味しそう。なんかかぼちゃのパイみたいなの売ってます。ハリウッド滞在する方、このラルフスっていうスーパーマーケット絶対来た方がいいと思う。ハーゲンダッツがあった。もうこの大きいサイズしか売ってないですね。でもめっちゃ美味しそう。シャーベット、ソルベって書いてる。ハーゲンダッツにソルベってあるんですね。ラズベリー味とかホワイトチョコレートラズベリートリュフとか、めっちゃ美味しそう。ヨーグルト美味しそうだな。見たことないヨーグルトすごく多くって、これとかコーヒー味、ライム味もあるし、ココナッツ、オレンジ、クッキーとかもあります。買ってみようかな。しかもグリークヨーグルトのココナッツだ。美味しそう。2つ買って3ドル。グリークヨーグルトのコーヒークリームにしてみようかな。面白い。よし、決定。これ今日1個食べて明日の朝ごはんで1個食べようと思います。Here, let me do 12. Place your item in the bagging area. 9ドルだった。 If you have coupons, はい、というわけで今日の晩ご飯と明日の朝ごはんゲットしました。9ドルで済んでよかった。もうレストラン行ったら多分前菜で終わっとるレベルぐらいだと思います。100ドルのキャッシュで払ったんですね。そしたら90ドル返ってきたのに1ドル返ってこなくって、どうしようってあたふたしてたら、目の前にいた多分20代ぐらいの女性の方がどうしたのって来てくれて、自分のお買い物をストップしてスタッフさん呼びに行ってくれたんですね。1ドルだから大丈夫だよって言ったんですけど、ダメ、1ドルだもんって言ってスタッフさんを探し出してくれて、で事情を話してくれて1ドルキャッシュでもらうことができました。いや本当に人の優しさに触れました。1ドル返ってきてこんなに嬉しい気持ちになるとは。では食料もゲットしたことですし、今夜の10時半です。今からダッシュでホテルに帰ってご飯を食べて編集の続きをしようと思います。帰りはさすがにライムに乗って帰ってきました。3日間で60分乗り放題のプランが16ドルぐらいなので、今回も使っております。よし、帰ってきました。マジか、みんな寝てしまってる。消灯時間みたい。では晩ご飯いただきます。このサラダね、ドレッシング、ホームスタイルランチってドレッシングでした。どんな味だろう。白い系のシーザーサラダ系のドレッシングでした。ではいただきます。いやー、今回の旅は本当にいろんなことが起こりますね。やっぱ安い宿を変えるだけでこんなに旅の内容って変わってくるんだってしみじみと思いました。美味しい。このハムが厚切りで美味しいです。けどチーズ、お豆、トマト8発入ってるんで、コーンも入ってる。結構ね、具だくさんゴロゴロで美味しい。明日の朝5時ぐらいから雨降り出すらしくって、ちょっとやばいぞと思って、今回の旅いろいろ起こりすぎだろうと思って、明日どんな一日になるんでしょうか。若干不安です。
サラダの葉っぱがめちゃめちゃこうぎゅうぎゅうに敷き詰められてて、半分でお腹いっぱいになっちゃいました。おやつも兼ねてヨーグルトは食べようと思います。すごいココナッツの香りする。ココナッツの皮がいっぱい入ってて、シャリシャリします。結構グリークヨーグルトでしっかりしてるし、噛み応えがあって、普通のヨーグルトより食べた感がすごいする。ではごちそうさまでした。今11時24分。ちょっと今から急いで編集します。編集終わりました。嬉しい。今夜の12時でございます。ちょっと今からお風呂入ろうと思います。まず洗濯とお風呂場とトイレが全部一緒になってまして、誰かがここ使うと使われてる間シャワーもトイレも洗濯もできないっていうような感じです。洗濯は1回5ドルかかるそうで、シャワーここなんですけど、ここに置いてるものは好きに使っていいそうです。ではシャワーチェックしていきましょう。水圧結構いいな。幅広だし水圧も申し分ないです。二重丸。ではちゃっとお風呂入ってきます。シャワーいい感じでした。では今から寝ようと思います。皆さんおやすみなさい。おはようございます。雨です。台風がやってきました。ハリウッドって台風直撃するんですね。でも朝起きた時よりもだいぶ雨が優しくなってきたんですよね。さあ今日どう過ごしましょうか。昨日の食べ残しのサラダとヨーグルトを食べます。ではいただきます。チェックアウトが11時なんですけど、朝10時30分ぐらいまでもうギリギリまで寝てました。マットレスがすごい気持ちよくって、それで結構しっかり寝れたような感じです。今日のプレミア配信ご参加ありがとうございました。今日はエドモントンの空港で LCC に乗って遅延していろいろ災害が起こっていくという動画だったんですけど、私自身はもう追加料金もすごい高いし、遅延するしラウンジもないしお水高いしみたいな負の連鎖だったんですけど、逆にああいう経験をしてよかったなって思いました。皆さんも LCC に乗るときは気をつけてください。今日はもう台風直撃っていうことですんごいのんびり過ごしてます。もう旅行中に台風来るとか大雨降るとかってなったらどう過ごしたらいいんでしょうね。ホテルに連泊してるんだったらもうホテルの中で過ごしたらいいですけど、私も今チェックアウト終わっちゃいましたし、次のホテルのチェックインの時間もまだまだだし、どうしましょうね。私結構な晴れ女で撮影の時ってあんまり雨降らないんですけど、さすがに台風はねどうにもできませんでした。やっぱ旅行中に雨降ることってもう予想できないですし、今日みたいにもし降った時にどう過ごしたらいいのかっていうのを皆さんにお伝えできたらなと思います。でも私もあんまり経験がないからちょっと調べたりとか話聞いたりとかしながらいろいろ模索していこうと思います。昨日の夜歩いてる時に見つけたショッピングモールに行ってみようかなと思います。あとはその近くにあった大きいお土産屋さんにも一緒に行こうかなと思います。面白い。このコーヒー&クリームグリークヨーグルト、コーヒーの香りもしっかりするんだけどヨーグルト自体が酸っぱいからちょっと酸っぱめのコーヒームース食べてるような感じ。
どっちかならココナッツの方が好きかな。ではごちそうさまでした。そろそろ向かおうと思います。 I'm leaving now. Thank you. Bye bye. Thank you. よし、ではだいぶ雨が落ち着いてきたんで今から行こうと思います。では近くのバス停まで歩いて3分ぐらいなんですよ。よし、行きます。いや、なんで今日台風来るの。今からもうオーベーションハリウッドっていうショッピングモールはさらに口コミが2万8,000件もあるんですよ。思ってたよりかなり人気なスポットらしくって、レストランとかアミューズメント系の施設とかもあるらしくって、こういう雨の日にはものすごいもってこいな場所だと思います。今日からバスとか電車が台風の影響で遅延はしたりしてるんですけども、バス自体はちゃんと動いてるみたいなので、このままバスが来るのを待とうと思います。今日はどんな一日になるんでしょうか。お、バスがやってきました。217なんで、これですね。よかったよかった。うわ、カメラ大丈夫かな。ちょっと置いてかれないように来ます。ここですね。よかった、止まってくれた。よいしょ。Hello。めっちゃ楽しそう。雨だ。やばい。やっぱ中心街まで来ると結構盛り上がってますね。入り口がこっちなんで走って向かいます。よかった。このフットロッカーから中に入れるみたいですね。寒っ。この T シャツ可愛くないですか。ロサンゼルス野球の T シャツで$38なんですよ。そんなめちゃくちゃ高いわけじゃない。スタッフさんに聞いたら1回外に出てまた来た道戻らなきゃいけないらしい。もう Google マップたまに嘘つくんだから。よし、行くか。よいしょ。もうなんかもう手ぶれすいません皆さん。もうちょっと行った先にあるそう。若干屋根があって助かる。皆さんどうぞ見納めください。台風の来たハリウッドです。雨にも負けず風にも負けず外出してる人はやっぱいますね。エスカレーター動いてない。こんな感じです。下から行った方がいい気もするけど、ちょっと屋根がないのでこっちから行こうと思います。2階に来るとフォーエバーがあったりとか、あとピンク、パンドラ、セフォラ、メイク系、下着系のお店などもありますね。3階にやってきました。3階はですね、ここにジョニーロッカーズっていう LA 発のハンバーガー屋さんがあるんですね。せっかくなんでこっちのハンバーガー屋さん行ってみようと思います。では早速行ってみましょう。ではこちらメニュー表です。これがハンバーガーメニューですね。私はもうこのザ・オリジナル、これを頼んでみようと思います。他にはしっかりめのサラダとかシェイクもね人気らしい。あとね、ポテト頼むとこんな感じでケチャップで顔描いてくれるらしいですよ。あとホットドッグとかサンドイッチなどもあります。ドリンクはダイエットペプシにしました。ここのウェブサイト見てたらサインアップしたら何かしらドリンクとか頼むとオリジナルバーガーが無料でもらえますよっていうキャンペーンやってて、1時間ぐらい前に会員登録してたんですよ。なかなかコードが送られてこなくって、それをねさっきスタッフさんに聞いたらこの店対象外って言われて、ちょっと残念ではございます。サンタモニカにも店舗があるらしくて、そっちだったらあるんじゃないかなってことでした。このザ・オリジナルバーガー$12.95なんで$13ぐらい、
1500円ぐらいするんですよ。それが簡単な会員登録するだけで無料になるんで、もしロサンゼルス来られる方はぜひね最初に会員登録してみてください。今カウンターにいるんですけど、目の前で調理してる風景が見れてすごい楽しいですよ。ではバーガーやってきました。じゃじゃーん。ドリンクがでかいな。ハンバーガーも意外とねコンパクトだけども高さがすごいあります。マックのバーガーの3倍ぐらいある。ではいただきます。乾杯。美味しい。あれ、プラスチックのカップだ。いい音する。でかいな、すごいな。私の顔の半分ぐらいある。ではいただきます。ちょっと押さえてみるか。結構半分ぐらいにちっちゃくなった。アメリカではハンバーガー食べるときは一旦潰して食べるそうです。なんかねちょっと心苦しいところはありますが、もう郷にいれば郷に従えってことでしっかり潰させていただきました。では食べた瞬間にバンズのジューシーさとマヨネーズが甘いんですよ。その甘さがふわって口の中に広がります。なんかこんな感じです。バンズが結構カリカリしてて、大量のレタスと玉ねぎ、トマトが入ってます。もっとこうジャンキーで油ドーンみたいな味付け濃い感じのハンバーガーかなと思ったら、意外とあっさりで食べやすい。ポテトが別売りで6ドルぐらいだったんですよね。で多分ハンバーガーも大きいしポテトはきっと食べれないだろうなと思って今回ハンバーガーだけにしたんですけど、意外とあっさり食べれるんでポテトも頼んでよかったかもしれないと思った。ロサンゼルスといったらインアンドアウトバーガーも大好きだし、また好きなハンバーガー屋さんができて嬉しい。インアンドアウトはもっとこう味がしっかりめなイメージがあります。ポテトにはチーズとかベーコンかけたりとかもできちゃうし、結構ちっちゃめだけどがっつり記憶に残るような味だけど、こっちのジョニーロケッツは日本でいうモスバーガーみたいな、なんか前も言ったことある気がするけど、本当に野菜たっぷりだしバンズもそんなに分厚くないんですよ。なのでこう女性の方でもさらっと食べれると思います。さっき私がハンバーガー食べてる途中にご家族何人連れかでブワーって入ってきたんですよ。何頼むんだろうと思ったらみんなミルクシェイクだけ頼んで帰っていきました。ハンバーガー屋さんに来てハンバーガー食べずにミルクシェイクだけテイクアウトするってやっぱそれだけ人気ってことですよね。そうマヨネーズといえば長崎にですね甘いマヨネーズを使ったサンドイッチがねあるんですよ。人気で百貨店の中とかで売られてたりするんですけど、それに近いものを感じた。まさかハリウッドで長崎を感じるとは。It's like free for refill. Oh, thank you. なんとドリンクはレフィルが無料らしくって、カップがプラスチックだったじゃないですか。なのであれ持って帰っていいよって言ってくれました。嬉しい。というわけでごちそうさまでした。ハンバーガーは意外とコンパクトな大きさだったんですけど、もうドリンクがこんなでかいんで、それ全部飲み干したらまあお腹いっぱいになりました。男性だったらポテトもきっと食べれると思うんですけど、女性1人だったらハンバーガー1個で十分だと思います。もし2人3人って来るんだったらシェア用に1個ポテト頼むぐらいでちょうどいいんじゃないかなと思います。Thank you やったー、もらいました。ちゃんとこれもつけてくれてる、優しい。ではお会計してきます。では今回19ドル60セントでチップは 20% で3ドル58セントです。はい、ではごちそうさまでした。チップって本当難しいですよね。
私が以前アメリカ行った時にチップをトータルの値段の 10% ぐらいしか払ってない時があって、アメリカ在住されてる日本人の方にコメントで、チップで 10% ってひどい接客を受けたとか、こうやっぱご飯が美味しくなかったとかいろいろ理由ありますけど、満足していない時のチップの値段だそうです。なので普通にこうレストラン行ったりご飯食べた時のチップは20% が相場だそうで、スタッフさんのお給料ってやっぱチップが一番大事だったりするんですよね。チップってスタッフさんに直でお給料で行くので、しっかりメニュー表持ってきてくれる、料理をサーブしてくれるとか、お会計やってくれるとか、お味どうですかって聞きに来てくれるとか、そういうことをしてもらったのならば、もうチップは絶対 20% は払った方がいいと思います。でもカフェとかは別に払わなくてもいいらしい。やっぱレストランをしっかり払わなきゃなって感じだそうです。なのでこの動画を見てる視聴者の皆さん、もしチップが必要な国で海外に行かれる場合は、やっぱ日本人はチップ全然払わないってイメージがやっぱ結構あったりするので、ゼロはやめましょう。以上、私的チップ事情でございました。では今からもうお腹も満腹なので、ちょっとショッピングして回ろうと思います。ホットトピック、日本でいうビレバン風なお店がありました。ちょっと行ってみます。リュック可愛くないですか？モコモコ。やっぱアニメ系もあるんですよ。チェーンソーマンとか、すごいメルヘンな柄の上に顔なしがいたりとか、約束のネバーランドもありますね。この子はもしやめっちゃ可愛い。これはコーギーだな。ステッカーが$3で売ってます。他にないデザインで面白いですね。なんだろうこの動物。あとこのショッピングセンター1時間 Wi-Fi 無料で使えるんですけどね、結構早いんですよ。それが嬉しい。うわ、セーラームーンのチョーカーとかかわいいな。お、見えますか皆さん、ハリウッドサインがある。これよーく見るとハリウッドの D がちょっと仲間外れみたいになってるんですね。あ、気になるな。もうちょっと大にくっつけてあげたいな。霧がすごい見えんくなってきた。結構口コミが多かったんで大きいかなと思ったんですけど、案外シンプルです。2時間3時間もあれば回れるぐらいだと思います。では今からお土産屋さんに行ってみようと思います。じゃーん、ヨーロッパのね高級ホテルみたいな場所がありました。ここなんだろう。ここがアミューズメント系の施設ですね。こういうバーチャルで体験ができたりとかするみたいです。VR とか使って遊ぶ系だと思います。ここを外に出て右に曲がるとあるはず。道の向こう側にはラインフレンズとかミニソーもありますね。ラスベガスっぽくないけどやっぱ海外だと人気ですよね。すごいウォークオブフェイムが水に濡れて反射してますね。これはこれで綺麗。お、チャイニーズシアター前もあんまり人いないですね。でもやっぱ旅行で来てる方も傘ひっくり返っちゃった。やっぱ旅行で来られてる方は頑張って外に出てますね。雨がっぱ着たり傘さしたりしてます。安いお土産を買いたいならもうここの5ドルショップに行きましょう。前回の動画でしかと撮ってきてるんでぜひ参考にしてください。でも今日は昨日夜一瞬見たララランドっていう大きいお土産屋さんに行こうと思います。ぜひどちらの店舗も行ってみて、これだっていうお土産が見つかれば嬉しいです。よいしょ、到着。やっぱめちゃくちゃ広いですね。すんごいかっこいい車がある。せっかく大きいお店に来たんで他のお店になさそうなお土産を見つけていこうと思います。これとかハリウッド映画好きな方好きそう。意外とスノードームが可愛いです。これ見たことあります？2つつながってるスノードーム可愛い。これ13ドルです。あ、レッドカーペットもある。これ可愛いな。この木でできたウッドステッカー、ちょっと厚みがあるんですけどこれが7ドルで、このちっちゃいキラキラステッカーが5ドルで、この大きいステッカーが6ドルします。面白いの見つけちゃいました。このウォークオブフェイム、なんと
自分で作れちゃうんですよ、自分の名前。これ19ドルします。うっすらこうローマ字がねあるんですけど、これをペタペタ貼っていく感じですね。これ面白いな。こういうキーチェーンも可愛いですよね。1つ7ドルです。日本になかなかこういうキーチェーンってないんですよね。すごい海外っぽさがあっていいと思います。これ良くないですか？ポスターが売ってます。好きな映画とかがあったらここでポスター買ってお家に貼るのとかめっちゃいいと思いますよ。全然スーツケースの端っことかに入りそう。1つ12ドルです。やっぱカリフォルニアってこうヤシの木がたくさん生えてるんで、こういう T シャツも可愛いですよね。これで35ドル。洋服のレパートリーも男性用、女性用、子供用かなり多いです。ここに来ればとっておきの1枚が見つかると思います。なぜかポストカードはめっちゃ古い感じです。でも2つで69セント。このホワイトボードも可愛いですよね。これ17ドル。何かが始まりました。お、すごい連結してる。爆発した。これは時間によって演出があるんでしょうか。今何時だ？今ね4時52分。すごい派手でいい感じですね。今日せっかくこっちまで来たんで、今から目の前の5ドルショップも行ってみようと思います。今アメリカ西海岸を縦断しながら各地で日本帰った時のオフ会でこうお渡しする用のプレゼントを見つける旅をしてるんですね。なのでこのショップに何かいいものがないか見つけに行こうと思います。Thank you. Okay. もうやっぱ雨降ってるんで人少ないですね。サングラスが激派で、なんかチャイニーズマフィアみたいなサングラスがある。こんなん買っても面白いけど多分ね使えないと思うからやめておきましょう。T シャツとかも5ドルってすごいですよね。デザイン映らない。デザインは結構シンプルめな感じです。これかわいいな。写真立て、写真を123、4枚まで入れれますね。これかわいい。キャップもかわいいですよね。野球っぽいつばがまっすぐなやつとこういう丸めのがあります。こういうのも普通に私服に合わせやすそう。ハリウッドマグネット可愛くってこんな感じでカチッてできるんですよね。ここに文字書いたりとかもできるし、これにしよっかな。ではハリウッドはこの2つに決めました。さあ誰の手に渡るんでしょうか。イエーイゲット。はい、では無事にプレゼントもゲットしました。では夕方の5時になったので今から次の場所に向かおうと思います。やっぱ台風で雨が止まず携帯にはいつもこう警報が届いてて、ちょっと次の場所もどうなるか不安ではあるんですが、次回の動画も楽しんでいただけたら嬉しいです。ではこの辺りで今回の動画終わろうと思います。動画面白かったよ、役に立ったよっていう方はぜひいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。今春デイリー登録者10万人目指して頑張っておりますので、ぜひ応援していただけたら嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。それでは次の旅でお会いしましょう。バイバーイ。